14です。今日はよくご質問いただくので使っているピックをご紹介したいと思います。これです。ヒストリーの、ミディアムです。ティアドロップのこの黄色い透明のやつで、これ島村楽器に売ってるやつです。で、大体これ 4,5 年ぐらい前から、使ってるんですけど、もう今これしか使ってないです。で、この前は一応このフェルナンデスのミディアム使ってたんですけど、まあ、これも島村楽器に売ってるんですけど、まあ、これ買いに行った時にたまたま横にこれ置いてあったんで、あの1枚か2枚試しで買ってきて使ってみたらもうすごい気に入っちゃって、そっからもうこれしか使ってないです。で、こっちの方が、まあ、同じミディアムなんですけど、フェルナンデスの方がだいぶ柔らかいです。で、薄いですね。で、こっちの方がまあ減りがだいぶ早くて、まあ、これヒストリーのやつは本当にあの減りが遅くて長持ちします。で、これが1枚多分50円ちょっとで、こっちが130円か140円だったと思うんですけど、まあ減りはあんまり気にするほどのことでもないのかもしれないんですけど、一応そんな感じです。で、使い心地はもうこれ自分の本当に感覚と好みの話になっちゃうんですけど、まあこう弾いてった時に、こう弦を捉えるのは間違いなく捉えれるっていうぐらいの硬さがあって、で、まあ、逆にこう、硬いピック特有の、引っかかっちゃって弾きづらいっていうのがなくて、で、まあ、ちょうどこう自分にとってはいいぐらいの硬さで、まあ、一応気に入ってます。で、そんな感じで結局もうこればっか使ってるっていう感じです。で、いつもだいたい10枚ぐらいとかまとめて買ってきて、で、1個の入れ物にガバッとまとめて入れちゃって、で、まあ、こんな感じの入れ物なんですけど、これ100均のやつですけど、もう結構緩いで、片手でこうやって持つだけで開きます。で、この中に、10枚ぐらい入ってます。入ってて、こんな感じですね。入ってて、で、ここからも適当に掴んで使って、で、元に戻すって感じで、意外とピック保管場所がなんていうんですかね、パッと取る場所に置いとくとどっか行っちゃって、まあ、がっつり入れとくと逆に出すのがめんどくさいみたいな感じになると思うんで、これ結構楽なんで、まあ、よかったらやってみてもいいかなっていう感じです。以上、今回はこんな感じで、また次回ネタを探して動画アップしたいと思います。よかったらチャンネル登録お願いします。